バール川は南アフリカ共和国を流れる川で南部アフリカを流れるオレンジ川の最大の支流である。ヨハネスブルグ東方のムプマランガ州、ドラケンスバーグ山脈に源を発し南西に流れ、北ケープ州の州とキンバリーの南西でオレンジ川に合流する。全長は約 1120km。川を境に北側はムプマランガ州、ハウテン州、北西州となり、 南側はフリーステート州となっている。ヨハネスブルグ氏都市県を呼び大部分のフリーステート州において各種産業のためにバール側から水が引かれている。バール側は主要な灌え用水の取水元であるバル、ハーツ計画の一つでもある。バール側からもたらされる水はハウテン州で1200万人に供給されている。バールという名前は オランダ語の薄い色に由来する。洪水域に多量の沈泥が運ばれてくることにより、バール川の水が灰色に染まることからである。バール川はかつて存在したトランスバール共和国とオレンジ自由国の境界でもあった。このトランスバールという地名もバール川の向こう側に由来する。同じようなことは、ケープ植民地とヨーロッパ人の居留地であったナタールとの間でも見られ、 ヨーロッパ人たちは、バール川を境にして、南側に居留していた。ありがとうございます。